皆さんこんにちは、サチです。はい、それではメイクしていきたいと思います。今日はね、他の所属事務所というか、あの他のね芸能プロダクションの方とお会いするので、マスクメイクちょっと落ち着いたというか、落ち着きつつも個性出しつつメイクコンセプトをはっきり言え今日とにかくね、目元をしっかりねメイクすることと、飲み物を飲んだりするときにマスクを一周外したりとかねするので、多少は口元もメイク必要かなって思ってます。この亀の口では行きたくないからね。はい、本日のコンタクトはこちら、ビクトリアガーデンのバニラベージュ土入り。色的にはねこんな感じです。さあ、このコンタクトを入れるだけでもだいぶねなんか顔って変わりますよね。はい、コンタクトが入りました。こんな感じです。化粧水はしてる状態なので下地からいきたいと思います。はい、下地はですね、私がいつも使っているベルエシップから出てるパルフィー、定期購入しております。こんな感じ。私先日さ、ものすごい朝早くに事務所に用事があって行ったんですよ。朝のね4時半ぐらいかな。事務所の社長が朝早くに撮影があるからちょっと申し訳ないんだけど、ちょっと子供見ててくんないって言われて、お子さんをね朝に早うに行ったんよね。でいつもはメイクとかちゃんとしてその事務所を出入りしてるもんやから、隣に住んでるおじいちゃんがものすごい朝早に私に会ったわけよ、ばったり。私もうほぼ寝巻きみたいな、もうすっぴんでいてて、で、あ、おはようございますって言ったら、おじいちゃんが、あれ、ここの奥さんは初めて見ましたね、どうも初めましてって言ってきて初対面やと思われてすっぴんやったから私あ会ったことありますよとかって言ったら、お互いにちょっと恥ずかしいやんか。おじいちゃんにもちょっとあーごめんなさいねとかいう気持ちにもさせてしまうから、もうあくまでもその体で言葉少なに言うてそそくさと事務所に入ったんですけどめっちゃ面白かった体格で判別つきそうやけどね。よっぽど顔がちゃうからさ、あれって思わはったんやろね。ごめんなって思った。さあ、首の方にもね、塗っていきます。それでは、二重を作っていきます。私が使っているのはこちらです。中身がこちら。左右反対にね、テープ使ってます。今日一発でいけそう。言ったらあかんになりそう。どうやろう。いいか、大丈夫か。そしたら次はノーズシャドウを入れていきたいと思います。私が使うノーズシャドウはこちらです。セザンヌのミックスカラーチーク20番、こちらの上の2つを使いながらやっていきます。結構濃いめに、後ほどねフェイスパウダーでぼかすので気にせずに濃くいきます。自分のね顔の凹凸のなさをほんまね嫌やなって毎回思いながらね見るんですけど、メイクするとねちょっとは自分の気に入った顔になるので、今日も頑張ろうっていう感じになっております。毎日メイクするとこんな感じです。さあ次はですね、はい、こちらのレブロンのスキンライトプレストパウダー N105 フェアリーピンクのね、このフェイスパウダーで今描いたこのシャドウをぼかしていきたいと思います。結構ね細かいラメがあって、これもキラキラしてね綺麗だと思います。今日は本当にあんまりファンデーションとかもね、あんまりしないでいこうと思ってます。いい感じに
ぼやけてきたのではないでしょうか。今日は本当にね、あんまりもうさっきも言ったんですけど、ファンデーションねせずにこのフェイスパウダーのみにしておきたいと思います。あのたまにね、ほんまにちょっとメリハリをつけてお肌休ませとけへんかったらほんま急に死ぬからねあ、死んだってなるから今日の私の肌死んでるみたいななるから、まあ、無理せずにねいようと思います。今日のねアイシャドウはこちら、キャンメイクのパーフェクトマルチアイズ01番、これの上の段を使ってねグラデーションというかやっていきたいなと思ってます。一番最初ここです。落ち着いてていいですね。こんな感じです。次ここです。黒目のちょうど上のあたりから目尻にかけて、そして最後はこの一番色の濃いところ、これを本当にこの辺、ちょっと粉がこぼれたので払います。今日使うのはですねこちらです。ハウスラボラトリーズグラムアタックリキッドアイライナー、これあのレディーガガがプロデュースしてるコスメですね。これね去年か一昨年ぐらいに、あ、レディーガガがコスメ出すと思って買ったものです。こんな感じ、これ結構ね綺麗で好きでね使ってます。これをまぶたにのせていきたいと思います。まぶたでも涙袋でも可愛い感じ。イメージ的にはねカットクリースみたいな感じで使いたいなと思ってます。あのスルンってねかけるし、このラメが均一っていうんでしょうかね、すごい綺麗についてくれるので嬉しいです。目尻の方には塗らないでおきます。でこれをすることによってこのアイテープがね目立ちにくくなるっていうのもね嬉しいところです。うん、すごい、なかなかパウダーのねラメではなかなかこうはいかないので、リキッドならではの綺麗さがあるかなって思ってます。はい、それではアイライナー引いていきたいと思います。こちら D アップのブラウンブラック、反対もね描いていきます。こんな感じです。アイブロウいきます。今ねちょっと下の目を迷ってるから先にアイブロウ描いていきます。ビセのアイブロウパウダーブラウンの3番です。ピンクブラウン、前回のね動画でも使ったんですけど、ここがね結構思ったよりピンクピンクって感じだったのでこちら使います。迷うよね、今日はどうしようかな、今日は涙袋どんな感じにしようかしらって思ってます。今日はねしっかりした女性に見てほしいので、ちょっとね強めな感じで眉を作っています。こんな感じです。はい、ビセのねインスタントアイブロウカラーブラウンの2番、自分のね自眉をカラーチェンジしていきます。はい、眉毛ができました。さあまだ残ってる目元なんですけど、どないしようかな思ってね思ってねおっさんやないねんからね。うん、ダブルラインをちょっと引きたいな。続いてそのダブルラインなんですけど、さっきとは違って今度ナチュラルブラウンでダブルラインを引いていきたいと思います。 D アップのナチュラルブラウン、
んな感じで弾けました。やぼったくなるか、若干垢抜けた感じになるか、この涙袋にかかっていると私は思っています。どうしようかな、冒険する、冒険してみる。何もせえへんのも面白くないよね。どうしよう、どうする、ね、どうする。めちゃ迷うじゃない。ピンクとか入れても可愛いかもな。どうかな、いきなりピンクやったらなんか流行った感じになるかな。は言って、もしくは下もキラキラにしてもいいかもしれへんなと思ってます。どうせよ、よし決めました。はい、こちらキャンメイクのパーフェクトスタイリストアイズの14番、こちらのピンク、うまくいくかな。こんな感じ。あ、いいね、春っぽくていいかも。春メイクみたいになってきた。こんな感じです。で、こういう細いメイクブラシで、さっきアイシャドウとか、アイシャドウじゃない、アイブロウを描いたこの細いブラシで、上のアイシャドウの時に使ったこのキャンメイクのここ一番濃ゆい部分を使って、こんな感じで描いていきます。そこでもう一回ブラウンブラック、焦げ茶色を出してきて、黒目の下、こちらも、うん、そして私は下まつげが全然ねないので描いていきます。ほんまにね、まつげがほんま少ないよねと思う。お前ら目守る気あんのかっていう感じ。こんな感じです。で、お手持ちのねリキッドファンデーションなんでもいいです。ちょいと出しまして、眉毛修正いたします。やっぱり今日はね目元はっきりしておきたいので、眉毛もねキリッといきたいと思います。はい、ユアグラムで涙袋の線描いていきます。次はねリップ行きたいと思います。はい、今日のリップラインはですね、このキャンメイクパーフェクトマルチアイズの1番、ここを描いていきたいと思います。使ってね、もう少し重ねて描いていきます。こんな感じになりました。とね、今日はマットリップですね、マットリップを塗ってその上からファンデーションで押さえたりとか、フェイスパウダーで押さえて色が移りにくくしていきたいと思います。今日のリップはカラーポップのウルトラマットリップサニーサイドっていう色です。こんな感じ、塗れました。今日はこのつけま、なんとダイソーで買いました。
すごいよね、ダイソーのつけまってなんかもっと硬くて、これはちょっとさすがに使えないかなって感じのまつげのイメージが勝手にねあったんですけど、今こんな感じですごい使えそうなのが出ておりますので、思わず買いました。どんなもんでしょう、ちょっと楽しみだなと思って。ちょっとね目尻まで足りない感じなので、ちょうど黒目の上あたりから目尻にかけてつけていきたいと思います。なんか100均の感じしない。はい、まつげがねつきました。もうちょっとね、もうちょっとかかりそう、乾くのにね。でもいい感じについたのではないかと思っております。メイベリンのボリュームエクスプレスマグナムウォータープルフロロロロロ舌噛みそうなるねこれでね地まつげとつけまを合流させていきます。はい、こんな感じで目元できました。はい、シェーディングしていきたいんですが、このあたりにはねあまりやらないでおこうと思います。マスクが汚れちゃうのがね嫌なので、なのでこの辺とこの辺に少しシャドウを入れていく感じにしたいと思います。このフェイス周りね。はい、こちら一番最初にね使ってたやつです。ミックスカラーチーク20番。これほんま便利やと思う。何でもいけるよね。そのシェーディングもそうやし、ノーズシャドウ、アイシャドウとしても使えるからほんまにいいと思ってます。何役もできるっていいよね。こんな感じになりました。はい、そろそろねこのマットリップしっかり乾いてきたので、レブロンのスキンライトプレストパウダー N105 フェアリーピンクですね、こちら使っていきたいと思います。何でもいいと思います。でも普段使ってるファンデーションとかでも十分だと思います。上からもともとねマットリップなんでそんなについたりはしないんですけど、一応ね念のため。さあ最後ね、チーク、このセザンヌのミックスカラーチーク01番。ちょっとね顔色の明るみが足りないので、この辺に、いつもはこの辺なんですけど、ほんの少し高めにこの辺に乗せたいと思います。はい、というわけでですね、今日はこういうメイクを皆さんにお届けいたしました。いざさ、こうやってやってみたら気づいてんけど、今日さ、どう見てもさ、ナジャ・グランディーバさんじゃない